はい。皆さんどうもこんにちは。ルアチャンネル、ルアチャンです。いやー、久しぶりにちょっとどぎついの来ましたね。こうね、いろいろコメントをいつもいただきありがとうございます。僕もコメントから学ばせてもらうこととかもたくさんあるんですけど、ちょっとね、この人のちょっと考えが、これね、ちょいちょい来るんでこういうの言っときたいんですけど、愛知県の人間ですが、アジングを始めて1年になりますが、西尾市でアジングでアジは釣れませんでしたと。だが、三重県四日市では何もしなくても釣れるの。すごいね。勝手にアジが釣れます。ほう。もしも、アジが勝手に釣れるポイントで釣りをしているなら、偉そうにしないで、西尾市浜辺で釣りをしてくださいと。サビキで夏場はアジは釣れてますと、お手本を見てみたいですと。まあこんなんが来たんですよ。ね。で、僕これね、思うんですけど、三重県四日市では何もしなくてもってアジングしてるわけでしょ、この人。で、勝手にアジが釣れるってことは多分ないと思うんですよ。アジングでちゃんと普通に操作してね、その流れの中をうまいことね、釣っているから釣れている。それに気がついてないんですよね。もうそこがそもそもどうなのかなと思って。あと、これ、不当でしょ？多分、四日市って。ね。で、おそらく情報で言ってると思うんですよ。で、これね、勘違いしてほしくないのが、僕これね、勝手に釣れるポイントで釣りをしているなら偉そうにしないでって言ってきてるけど、この方ね、僕ね、勝手に釣れるポイントなんかないと思うんですよ。そもそもが、今の県内来てもらったらまあわかると思うんですけど、アジンガーさん県内でも結構苦戦している方多くて、そのアジがどこにいるかとか、習性をね、ものすごくね、見つけていかないといけないんですよ。だから、ここね、間違ってほしくないのが、勝手に釣れるポイントなんかないですよ、本当に。まあ来てもらったらわかると思いますよ。県内南部の方で僕はやってるんでね。難しいと思いますよ、やっぱり。はい。で、あと、偉そうにもしてないです。これは、この方がこう言ってきているだけだと思うんだけど、僕普通にやってます、これ。はい。そんな、俺を見ろ、オラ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 とかそういう態度はもう絶対ダメなので、はい。ちゃんと僕は、コメントでも教えてもらったら、わからないことにはわからないとちゃんと答えるし、学ばせてもらっていることに対しては、ちゃんと、お礼も言うのは当然だと思うのでね。はい。もう、偉そうにはしてないですね。西尾市浜辺で釣りをしてください。もう、こういうのよく来るんですけど、メリットないでしょ。この人にとってはメリットあるかわからないですけど、一人のためにこんな行けない。僕もつ、あの、仕事してるんで、仕事をしてないのであれば、こう、おう、じゃあ行ってやろうかってなるんだろうけど、仕事している人間に対して、しかもこっから愛知県のここまで行くってなると、まあ、遠いんですよ、とにかく。横の県でもね。三重県って言っても僕下の方なんでね。だから、仕事終わりにこんな行けない。しかもこの人一人のために行けない。で、見てみたいって言うんであれば、愛知県の、この人愛知県の方なので、愛知県の YouTuber さんいるじゃないですか。アジング出してる方いると思うんですよ。その方にお願いしてみるのはどうでしょうか。僕にお願いすることではないのかなと思います。まあ、こういったコメントとかって、ね、一回ね、ラッピさんとか視聴者さんとかね、相談したこととかもあって、お会いした方とお話ししていることもあるんですけど、そもそもが、県が違うので、比べてもしょうがないっていうところもあるんですよね。その愛知県には愛知県のあった釣り方があるだろうし、ただ、アジの釣り方としては、何ら変わりはないので、だから、なんて言うんでしょう、僕よく言ってるんですけど、アジの習性を絶対探した方が僕いいと思いますよ。アジングでアジが釣れないのであれば、なぜ釣れないのかを、考えて動いた方がいいと思います。この方多分、西尾市でアジングでアジは釣れませんでしたで終わってると思うんですよ。じゃあ次行こうかになってるんですよ。なぜ釣れなかったかを考えて、じゃあアジはどういうところにいるのかとか、ずっと通い込んだ方がもっといいと思いますね。で、アジング始めて1年でしょ？僕もう25年ぐらいやってるんですよ。こんなことをね。ずーっと。こんなことずーっと僕25年やってるんで、
大体はだからもうアジの習性っていうのが分かってはくるんだけど、それでもまだ分からない。ね、はっきりとは分からないので、もう日々勉強ですよね。勝手にアジが釣れますってさ、ね、すごいよね。僕勝手にアジなんか釣れたことないわ。考えてじっくり流れの中をこうずーっとやったので、これは釣れたんじゃなくて、釣れてきたんでしょうね、おそらくだから。釣りやっててもさ、魚が釣れたじゃなくて、あ、魚が釣れてきたという感じなんでしょうね、おそらく。うん。そうでしょうね、うん。勝手に釣れるポイントで釣りをしているならっていうけど、勝手にアジが釣れてくるポイントで釣りしてる人なんてほぼいないと思いますけどね。アジンガーさんやっぱ考えてポイント入るので、どこにアジがいそうとかね。まあ、もっとアジの習性を勉強した方がいいんじゃないかなと思います。皆さんこんにちは。今回はアジングしていきたいと思います。使うのは、コルト UX の542、ショートロッドに、2000番のリールで、PE が03かな。で、TG 使っていきたいと思います。で、ジグヘッドはこんな感じ。で、一応ね、今 TG なんだけど、状況に合わせてね、変えていくと思います。0.6 とか。今が、腸の潮が上がってくるタイミングなんで、ね、ちょっとやってみましょう。ゆまづめですね。今 TG1.5g これ飲めるんですけど、ラメなら入れていきます。とりあえずやっていこう。浅いな、そこが見えてはる。浅っ。お、来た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 。アジや。あ、外れた。フグやったな。さあ、ジグヘッドを 0.6 に変更してみました。出せないからね、まだやりやすいけど。あー、もうフグがすごいな。よくないんやろな、これ全体的になんかフグすごいな。フグが来た。あ、フグが来た。ほら、フグがほら。とりあえずボトムやってみようか。アジの群れちっこいんやな。だから大群でおるとかそんなんじゃないよね。ダメだな、フグがすぐ来るもんな。これはい、上映塔に来ました。仕様的にあんま良くないんかな。ちょっと横で一回誘ってみようかな。
巣はおらんねやな。日もありますよね、やってたら。特に大潮なんかはそうだよね、大潮はこんな日が多いよね。どうもやってて2時間ぐらい前とかそんな方がいいよね。僕今潮止まりでしょ、大潮の。しかもあ、大潮やけど潮がなんか動いてないような感じ。塩とかなんか一番いいのかな。おお、来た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 。ほい、あー、出た。